浮いてるだけで素晴らしい。それぐらいあるよね。それは本当に。ね、ラダ泣くもんね。なるほど。怖い。飛ばし方もセンスはある。センスある、センスある。もうフリップしただけでもうすごいな、あっち行っちゃう。やるな、センスいいよ。やるわ。バックだ。指示前。大体途中で諦める。逆に充電選手が諦めるぐらいだから。なあ、1年半だね。俺めっちゃ若い。で年齢だって52歳だよ。52です。あ、51？